ゆずちゃん寝てないのにいびきかいてんの？失礼？やっぱりいびきだよね、ゆずちゃんの。お目目ばっちり開けてさ、いびきかいてんのね。お花ぺっちゃんこだからしょうがないよね。あらま。あらま。おやすみ。おやすみね。